こんにちは、サードルです。今回はこちらですね、闘技大会ガチャなんですけど、こちらのガチャを10連引かせていただいた後に、交換所で星4装飾品をゲットしていこうかなと思います。はい。で、なんで僕がわざわざ10連ガチャ、まあ、たった今回10連しか引かないんですけど、動画にしてるかっていうお話なんですけど、このパターンですね、まあ、課金者限定にはなるんですけど、結構多いパターンかなと思ってまして、っていうのが、今回ですね、この闘技大会ガチャなんですけど、まずスタートと同時に、10連ガチャ、優勝オーブ限定の10連で星4装飾品がもらえますよっていうものが来てたと思うんですよね。で、そのガチャって皆さん引かれたと、まあ、課金者は引かれたと思うんですよ。おまけが豪華なので。で、そこから、これはもう課金者の方が引くガチャになるんですけど、基本的に単発ですね。1日1回30オーブガチャ、優勝限定なんですけど、これも課金者の方って結構回してると思うんですよね。で、この2つ、最初にあったおまけ付きの10連、星4装飾品がもらえる10連ガチャと、通常の毎日デイリー30オーブガチャを引くことによって、ガチャポイントが、まあ通常であれば皆さん今20ポイントあるはずなんですよね。っていうのが、こちらを見ていくとわかるんですけど、交換所の第3回闘技大会の交換所ですね。これで、ガチャポイントが僕今20ポイント下に出てる分であるんですよね。で、これが結構気づかずに、あと10連すれば、星4に変えれるのに、気づかずに星3装飾品を2個取っちゃって終わりましたとか、星3装飾品取っちゃって終わりましたっていうお声が結構あったので、まあ注意喚起ですね。で、一応まあこの状況、まあ僕と同じで最初の星4装飾品がもらえる10連と、デイリーの30オーブガチャ引いてる方は今20ポイント溜まってるので、10連すれば、この星4の装飾品、まあ僕は攻撃を取ろうかなと思ってるんですけど、がもらえるんですよね。なので、まあそういったのをお伝えしたいっていう意味で今回は10連ガチャなんですけど、動画にさせていただきました。と、ついでに、一応持ってないキャラが2体いまして、ディーノとシモーナですね。この2体は持ってないので、ついでにまあ出てくれたら嬉しいなっていうことでガチャを引いていきます。あ、で、あと、猫ポイント2倍はもう終わったんですね。どうですね。で、結構ただ、10連の銅は熱いので、肉はいって感じですね。スキップします。で、一応スタミナ剤とこれでガチャポイントが10個もらえるので、で、これであれですね、さっきの、まあ、まず受け取りをしないといけないんですけど、プレゼントでガチャポイントを受け取ってもらえると、今まで溜まってた20ポイント、まあ課金者の方ですねは溜まってると思うので、これを取っていただいて、ショップで交換所ですね、ちょうど30ポイント溜まるんで、この3月のガチャポイント、これでここですね、星4の攻撃装飾品とかを取ることができるので、まあここまでですね、結構美課金とかで、美課金の方がどっちかというと多いかなと思うんですけど、あのまあ優勝オーブで毎日引いてて、最初のおまけがついてた10連を優勝星5確定ですね、引いた方はこんな感じで、しっかり星4装飾品回収するためにもう10連だけはしてもらったがいいのかなと思いますっていう感じですね。はい、ご視聴ありがとうございました。これからもモンスターハンターライダーズの動画ガンガン上げていきたいなと思ってますので、一緒にモンスターハンターライダーズ楽しみましょう、盛り上げていきましょうって方はチャンネル登録、高評価ぜひぜひお願いします。バイバイ。